さあ始まりました、裏山チャンネル。こんばんは、まゆです。皆さんお久しぶりです。ついに2023年の日程も発表され、各チーム新たなスタートを切りました。今シーズンは古巣に復帰する選手が多く、そこまで大きな電撃移籍などは見られなかった印象です。早速ですが、今回の企画は今シーズンの私の順位予想を発表していきたいと思います。各チームの移籍情報に加え、昨シーズンの順位、レッズとの対戦成績などを踏まえて順位を予想してみました。それでは参りましょう。私の順位予想はこちら。まず第18位、湘南ベルマーレです。ウィントン選手や瀬川選手がチームを去る中、東京からは山下選手、ガンバからは小野瀬選手、名古屋からは阿部選手に長木選手の復帰と、名だたるメンバーを補強できた印象です。昨シーズンは昇格した2018年以降最高順位となる12位でフィニッシュしたので、今シーズンはどこまで順位を上げられるか注目です。続いて第17位は、昨シーズンの J2 王者アルビレックス新潟です。圧倒的な得点力と堅い守備で J2 優勝を果たし、実に6年ぶりとなる J1 の舞台に返り咲きました。やった。選手には大きな動きはありませんでしたが、元レッズのトーマス・デン選手や伊藤亮太選手も在籍しているので、個人的には J1 に残留してほしいチームです。第16位は京都サンガです。宇高選手や上福本選手、荻原選手、大前選手に竹富選手と、これまで京都を牽引してきた選手の穴は大きいのではないかと思います。とはいえ、パトリック選手や一味選手、木下選手と大柄なフォワードを獲得したので、 J12 年目となるシーズンでどんな輝きを放つかも注目です。第15位はアビスパ福岡です。昨シーズンは J1 最小得点数だった上に、クルークス選手やファンマ選手と福岡の強力助っ人外国人が去り、攻撃力不足が感じられます。長谷部監督体制4年目となる今シーズン、どんなスタイルで挑むのか注目です。第14位はコンサドーレ札幌です。二社サッカー6年目となる今シーズン、昨シーズンまでレンタル移籍でプレーしていた興梠選手が浦和に復帰するものの、神戸からは小林勇輝選手、広島からは浅野選手と、二社サッカーのスタイルに合った選手を補強した印象です。日本で監督をして18年目と、現監督で最も J リーグを指揮した監督が、今シーズンはどんな戦術で挑むのか注目です。第13位は横浜 FC です。サッカー界のレジェンド中村俊輔選手が引退をして、渡辺選手や高橋選手がチームを去る中、全ポジションバランスよく補強した印象です。なんといっても昨シーズン得点王 MVP ベストイレブンを総取りした小川航基選手が J1 の舞台でどこまで活躍できるか注目したいところです。第12位はガンバ大阪です。湘南から東京オリンピックでも活躍した谷選手が復帰するものの、庄司選手や斉藤美月選手、小野瀬選手、パトリック選手といったチームの顔となる選手が去っていってしまいました。逆に大幅にメンバーを入れ替えて世代交代で上位進出を目指そうという動きも見受けられます。ガンバはここ数シーズン一番苦労している印象なので、なんとかまた一緒に上位争いを繰り広げたいですね。第11位はサガン鳥栖です。今シーズンは17人の選手が移籍し、新たに17人の選手を獲得するなど大幅にメンバーを入れ替えた印象です。その中でも若い選手を多く獲得したこともあり、今まで以上に前線からのプレス強度が上がってきそうですね。
河合監督2年目となる今シーズン、どんな戦術で挑んでくるのか注目です。第10位は名古屋グランパスです。昨シーズンは名だたるメンバーが揃っているにもかかわらず、得点力不足に悩まされていた印象でした。今シーズンは滝谷選手やレオシルバ選手、吉田選手などがチームを去る中、泉選手や米倉選手、そして浦和からキャスパーユンカー選手を期限付き移籍で獲得するなど、抜けた穴をうまく補強してきました。ユンカー選手には浦和戦以外でたくさん点を取ってほしいです。第9位は FC 東京です。昨シーズンは豪華タレント陣で優勝を目指すものの、第6位と決して満足いく結果ではなかったと思います。今シーズンはマリノスから中川選手を獲得し、強力な攻撃陣にさらに厚みが増した印象です。みるみる風格を表すバスケクリュー選手の伸びしろにも目が離せません。第8位は柏レイソルです。ここ数年チームを支えてきた選手を引き抜かれる中、昨シーズンは若手選手の育成が見事に功を奏し、終盤まで上位争いを繰り広げました。今シーズンの移籍にそこまで大きな動きはなかったものの、凄まじく力を伸ばしているパリオリンピック世代の細谷選手が今シーズンどこまで成長するかも注目です。第7位はヴィッセル神戸です。昨シーズンの私の順位予想では4位でしたが、蓋を開けてみれば降格争いをするなど、豪華タレント陣が揃っている割には思うような結果が得られなかった印象です。とはいえ終盤怒涛の5連勝で巻き返すなど、チームが噛み合いさえすれば間違いなく要注意なチームです。吉田監督のもと今シーズンはどんな戦いを繰り広げるか注目です。第6位は川崎フロンターレです。昨シーズンは2位と安定した戦いを繰り広げたものの、ワールドカップで活躍した三笘選手や田中選手がいた黄金期よりかは少し勢いが落ちた印象があります。不動のキャプテン谷口選手が海外移籍し、これまでチームを牽引してきた家永選手や小林選手の年齢を考えると、今シーズンはさらに順位を落とすのではないかと考えています。第5位は昨シーズンルヴァン王者のサンフレッチェ広島です。毎シーズンいろんなチームから選手を引き抜かれる中、昨シーズンはスキッペ監督のもとリーグ3位カップ戦優勝、天皇杯準優勝と総合的に一番いい成績を残したのではないかと思います。今シーズンは補強もアウトする選手もそこまで大きな動きはなかったので、今シーズンも上位争いに食い込んでくるでしょう。続いて第4位はセレッソ大阪です。昨シーズンは監督のもとどんな戦いを繰り広げるのかなと思っていましたが、戦術が見事チームにヒットし、監督のマネジメント能力の高さも感じました。前線のスケート外国人3人が移籍してしまったものの、昨シーズンの王者横浜 F ・マリノスからレオセアラ選手を獲得したので、間違いなく優勝争いに加わるでしょう。第3位は昨シーズンの王者横浜 F ・マリノスです。昨シーズンの完成度からすると今シーズンもぶち切り優勝を予想していましたが、昨シーズン MVP の岩戸選手や浜の新幹線中川選手、ストライカーのレオシャーラ選手がチームを去り、 ACL の兼ね合いも加味してこの順位にしました。とはいえ誰が出ても高いクオリティを誇るマリノス、縦に速いサッカーで2連覇を目指してくるでしょう。第2位は鹿島アントラーズです。三沢選手や泉選手、エベラード選手と中心の選手がチームを去る中、庄司選手や上田選手が復帰し、攻撃陣は柿田選手や知念選手を獲得するなど、攻守両面で安定した補強をした印象です。アントラーズの象徴でもある堅い守備から
1点を守りきるサッカーで今シーズンは7年ぶりのタイトルを狙ってくるでしょう。そして栄えある第1位は我らが浦和レッズです。昨シーズンに比べると補強した人数は格段に減り、むしろこれまでチームの核として戦ってきた岩波選手、江坂選手、ユンカン選手が移籍する形となりました。ただ登録選手や荻原選手と浦和の血が存分に流れた選手たちが復帰し、まだまだ日の目を浴びていないザイオン選手や安井選手などクオリティの高い選手が山ほど揃っているので、今シーズンは新監督のもと若手とベテランの融合で優勝すること間違いなしです。いかがだったでしょうか。昨シーズンは声出し応援も少しずつですが緩和され始め、かつての光景が戻ってきました。昨年はワールドカップイヤーで日本中がサッカー一色になりました。代表サッカーはもちろん地元のクラブを応援する素晴らしさをこれからも発信していきたいと思いますので、皆さん一緒に J リーグを盛り上げていきましょう。今日の動画はこれでおしまいです。 We are Reds! We are Reds!